皆さんこんにちは。賃貸不動産経営管理士試験に受からおうということでですね、レックが提供している賃貸不動産経営管理士の講座ね、これをいくつか紹介させていただきたいと思います。担当はレック専任講師亀田です。よろしくお願いします。はい、それではですね、もしですね、お手元にですね、まあ、あのレックの視点なんかで聞いてくださってる、見てくださってる方はね、こちらの、まあ、パンフレット2020年度合格目標としてあります、賃貸不動産経営管理士、国家資格化へ、まあ、急加速とるなら今ということでね、こちらのパンフレットに、まあ、やや従ってね、さまざまな、まあ、講座、用意しておりますので、その、いくつかね、ちょっと説明させていただきたいと思いますので、よろしくお願いします、ね。でこの賃貸不動産経営管理士取り巻く状況の一つちょっとポイントだけ挙げておきますと、今般ですね、このもともとこの賃貸不動産経営管理士を要求されている業界、賃貸住宅管理業というのが現在任意登録になっておりますけれども、これが強制登録、今現在国会の、衆議院審議中かな、まず、まあ、受注発行通ると思いますので、それがですね、まあ、今年度は無理だとしても、あの実施がですね、成功がですね、まあ、間違いなく来年にはね、この賃貸、住宅管理業自体がね、強制登録となりますので、そうなってくるとますます、このね、賃貸不動産経営管理士、現在はまあ形式上は民間資格っていうことになりますが、これがね、どんどん国家資格、まあならんとおかしいですからね、そういう状況です。それをまあ、これは国家資格になってしまいますと、もちろん難易度が今以上に上がってきますので、まあ、そうなってくるともちろん勉強の方法は様々あります。独学でね、しっかりやっていけばっていうところもあるんですけれども、まあ一つ、時間がかかる中、それからですね、必要とされている知識は、ちょっと私の手元にね、公式テキストなんかあるんですが、もう1000ページを超えるようなものすごく広い範囲の知識から、やっぱり勉強しなきゃいけないので、やはり時間のない中、まあちょっとポイントをついて、やっぱりどうしても今年受かりたいっていう方なんかはね、まあ、ぜひぜひこのレックのね、講座を使っていただければなと思いますね。これまあ逆に言うと、まあ、自分自身で何年もかけて、勉強して受かるよりもね、やっぱりもうこの際、まあ、ちょっと、思い切ってレックの講座を取っていただいて、1年でしっかり受かるっていうのは、結果的にまあ時間にも、それから、まあ、資金の面でもね、結果論としてまあお得になりますのでね、ぜひぜひ、まあ、このね、レックの提供している賃貸不動産経営管理士の講座をね、まあ、受講していただければなと思います。で、ちょっと今年はですね、色分けして非常にですね、まあ、中身、まあ、前々から見にくいっていうのがね、いろいろあったので、色分けしてですね、まあ、初めて勉強される方は赤く、ちょっとピンクですかね、合格フルパックということで、中身もですね、まあ、色分けしてちゃんと見やすいようにはしております。それから、緑の方、今まで学習経験があります、ですからですね、それにプラスアルファということでやっていきたいというところ方は緑、合格スタンダードパックということでね、やっております。はい、プラス当連総まとめで、比較的時間がある中で勉強される方だと思ってください。でさらに学習経験者の中でもですね、今年度の宅建試験を同時に受けるって方ですね、これ日程が実を言うとですね、宅建試験の後約1月弱の中、1月弱後にですね、この賃貸不動産経営管理士の試験があるんですね。で宅建試験が実施されるまでなかなか勉強、この賃貸不動産に特化してね、勉強しにくいところが、まあ、あるので、まあ、結局今年宅建を受ける方はですね、まあ、1ヶ月の中でやっぱり勉強していかなきゃいけないところで、ギュッと絞ったその、まあ、パックですね、合格スタンダードパックっていうので、今度青色になっておりますので、まあ、こちらでね、まあ、検討していただければと思いますのでね、はい、それぞれであったコースということ、それともう一つは、まあ、今年もう一つちょっと事情があるのが、それが、まあ、いわゆる、コロナの中でなかなか学校通いにくいっていうところがあります。でそれも受けてということではないんですけれども、まあ、まあ、ちょっと言葉あれですけど、通信講座ね、まあ、ウェブの講座ですが、それも充実しておるので、各ですね、まあ、講座の中でもちろん、初めて勉強される方、それから、学習経験がある方、それから宅建一緒に、受けなきゃいけないっていうことで、超短期でやらなきゃいけない方、それぞれ合わせてありますが、いくつか特徴があるところだけちょっと説明してね、まあ、検討いただければと思いますね。特にこの初めて勉強される方はですね、それこそ、まあ、まあ、この
賃貸不動産経営管理士もですね、法律系のところがなかなか難解になっておりますので、それこそ言葉、それから、文の読み方、それから結局この試験は、問題解かなきゃいけないので、問題を、まあ、見る読む時のちょっとコツなども踏まえて入門講座っていうところをね、用意しております。まあ、2.5 時間の全3回にわたってやっていくものなんですが、まあ、これが特徴で、あとは、まあ、それを踏まえて、まあ、本講座に入っていてスムーズに入っていこうということで、最後は、直伝のまとめ、それから、過去問講座なども合わせたパック、これを用意しておりますっていうところですね。で、学習経験者の方はその、まあ、入門講座はよかろうということで、まあ、パックとして用意しております。それから宅建試験、今年並行して受けられる方はですね、1ヶ月の中でどれだけできるかということで、消化不良にならないよう、ただものすごく近いところで勉強しておりますので、それも合わせてね、この合格スタンダードコーダー、これも一気にやっていきます。それから、まあ、過去問分析と、あとはおのおののね、時間に合わせてオプションなども踏まえてっていうところで、非常に冷やすく、それと、まあ、宅建試験、受けられるっていう方、まあ、その他の方も踏まえてね、結構割引になっておりますので、まあ、そこの辺を、まあ、ご検討くださってね、ぜひぜひ、まあ、おそらくこの映像で私の、映像を、ね、見ている方は何らかの事情で今年取らなきゃいけないっていう方のはずですのでね、まあじゃあだったらもう絶対ね、まあいいところ悪いところ、現在の状況であるんですけど、勉強時間だけはちゃんと取れるっていうふうになりますとね、まあぜひぜひ、このね2020年度に、の賃貸不動産経営管理士に、必ず合格していただけるように、ぜひぜひレックのね、講座を選んでいって、そうすると、まあ、私たちが責任を持ってね、合格まで、まあ、導いていきます。多数の講師も用意しております。そしてね、まあ、通えれる範囲で通うようなものもありますので、そして、実際にね、映像、まあ、ウェブの講座なんかもちゃんと用意しておりますので、まあ、それぞれね合わせて検討していただいて、まあ、ぜひぜひ、講座ね選んでいただきたいと思っておりますので、よろしくお願いします。はい、まだまだね、世の中がですね、ちょっと、まあ、極論行くと生きづらいような状況が続いておりますが、まあ、そういう時はもうちょっと気分切り替えてね、今年ね、必ず合格を目指して頑張っていただけるようによろしくお願いします。はい、それでは私の方からは以上です。お疲れ様でした。